はい、どうも、パテモス協会でございます。というわけで今回は、ノットアヒーローの方の、プロフェッショナル。こちらの方をやっていきたいと思います。プロフェッショナルモードとなります。今回、一度クリアしてるんですけども、かなり難しくなってます。はい、アンティークコインの場所も違う場所になっておりますので、その辺も回収していきたいと思います。それでは始まりました。準備はいいか。もう始めるぞ。これ以上待てねえよ。俺たちにはやることがあんだ。彼は無事でしたか？ああ、イーサン・ウィンターズを保護した。彼はもう心配ない。ルーカス・ベイカーは彼がコネクションへの唯一の鍵です。次は奴を追う。鉱山内部に入った。こちら本部、通信は良好です。鉱山内はルーカスがアジトに改造した模様。なお先行した隊員との連絡が途絶えています。消えたのは何人だ？3名です。交信が断たれたのはその先のラボ付近です。まずはそこを調べてください。了解。はい、というわけで今回大幅な違いはナイフ、武器がナイフしかないです。はい、銃器たちはですね、銃器はですね、中盤以降からしか取れません。ですんで基本的にナイフと、あとまあグレネードなりね、硝煙瓶とか、そういう硝煙弾とか硝煙グレネード、あの辺を使って戦っていきます。で、一番大事なのがガードになります。ガードの中でもジャストガード、はい、ジャストガードをして反撃をするっていうことで、ゾンビというかモールデッドたちを倒していく形になります。とりあえずまあこの後1匹出てきますんでやってみましょう。1匹というか、ね、敵出てきますんでやってみましょう。さあ2匹とかになると結構、あ、した、外してもた。早かったですね。ビビりすぎてますね。こういう感じでね、ギリでこうやると一発でぶっ倒せます。はい、さあ出てきました。やっちゃいますか。もうほんとね、シビアです。よいしょ、こんな感じでドンとなります。そうするとこう進むとですね、2匹出てくるんですよね。2匹と戦うとなるとちょっとつらいですね。一気に橋抜けちゃいましょう。もうここさえ抜けちゃえばあとはちょっと楽になります。はい、こんなところで何の研究をしてるんだ？まだ詳細は不明ですが、どうやら E 型特異菌の培養実験をしていたようです。だそうです。行方不明の隊員が巻き込まれてないといいが。はい、まあ、本編の後半に出てきたねとこですね。で、こちらアイテムボックスがあるんですけど、ここが大事です。こちら EG ガード、これはですね、ジャストガードがね結構楽ちんにできます。はい、結構ルーズで、タイミングがルーズになってくれますんで結構かわしやす。これがあるとないし全然違います。で、こちらの方はですね、カジュアルでもノーマルでもいいんで、1時間以内にノットアヒーローをクリアすれば獲得できるものでございます。で、こちらは、ノーマルで、何でクリアしたかな、なんかでクリアしたらこれもらいましたね。はい、で、トールハンマー、おそらくこれノーマル、これ以外はノーマルで取れた、ノーマルまで取れたような気がします。はい、じゃあこれでいきたいと思います。まあ、無限弾は血を使わない。はい、今助けてやるぞ。やめろ、もう手遅れだ。二人でここから出るんだ。残念だな。なんだ、そうはいかねえよ。ふざけやがって。そいつはやめた方がいいな。くそ。まあそいつを無理に外してもいいが、おすすめはしねえぞ。俺の手が滑れば。ルーカス、待て。おっといいか、よく聞けクリス。こっからさっさと引き上げれば、てめえの首が吹っ飛ぶこともねえ。
それはお仲間の兵士どもも同じことだ。分かったか。とっとと消えな。相変わらず狂ってますね。さあ、くそ。行方不明だった隊員の一人が死んでしまいました。マスクが自動で機密モードになりますので、はい、酸素残量に注意してください。早速ここに来ております。あ、ちょっとデュルーズ鳴ってるで。はい、これぐらいの緩さですね。結構適当にやってもいけます。あ、フォアアイテムですね、取っときましょう。酸素は残り 50%。 はい、消炎弾取っていきましょう。さあ、ここにもいきなりこのモールで出ても強いやつ。よいしょ、はい、行きましょう。戻れば奴の思うつもだ。そうです、わかりました。進んでいきましょう。落ちていきます。これ抜けられたかな。抜けられましたね。行きましょう。で、こちらこのダッシュでも突き抜けられたような気がします。 OK、 ちょっと食らいましたが、こんな感じですね。ここ入っちゃえばモルデッド消滅するますしますんでね。はい、中央空洞に行きます。した通信の解析結果が出ました。やはりルーカスはエブリンの監視データをコネクションに報告していたようです。悲劇を繰り返さないよう必ず彼の確保を。奴を取り込みたいんじゃないのか。もうこの話はしたはず。 BSAA は納得して俺を派遣したんだろう。だが俺はアンブレラの名を信用などできない。気持ちはわかりますが、聞いてください。確かにかつてのアンブレラに所属していたメンバーも多いですが、今残っているのは名前だけ。とにかく任務に集中してください。この話は戻ってからにしましょう。いい？ああ、わかった。はい、というわけで中央空洞来ました。左側にあの機械みたいに見えますね。あの乗り物のような。あっち側から回りましょう。そうするとですね、こちらにアンティークコインがあります。で、こちらにもモルデッドが現れますので危ないです。はい。おびき寄せて、行きましょう。でですね、こちらの赤いシャッター、はい、とりあえずここ開けましょう。来るかな？来てますが、これ見ていてくださいね。入ると消滅します。消滅した瞬間、こちらに行くとセーブができます。これね、敵がいる間やとセーブできません。ですので、セーブいたしましょう。はい、セーブいたしました。じゃあ、このまま行っちゃいましょう。もうここに潜り込んでモールデッドを消す。あいつらをね、ぶっ殺してもいいんですけどね、あの3匹今来てたんですけど、倒したところでまだまだ増えてきますんで、キリがないんで、もう無視でいいです。はい、それでは進んでいきましょう。おい、大丈夫か？レッドフィールドか？待ってろ。鍵を探してそこから出してやるからな。はい、では行きましょう。ここも次また難所です。意外に序盤の方が難所が多いです。はい、結局銃取っちゃえばそこまで難関難所じゃないかなみたいな、まあ人によるかもしれませんけどね。うん、とりあえず序盤はとりあえずもう死にゲーぐらいだと思っておいてもらっていいと思います。はい、では行きましょう。いきなりデブいますね。無敵のデブね、出てます。はい、まずはこの辺で待ちましょう。この辺でね、そうするとこいつ来ます。こいつジャストガードで倒しましょう。よいしょ、はい、緩くて楽で、この人もこちらの方で、よいしょ、このやつを使わせないように罠も仕掛けてありますので。でですね、そこにデブ、上の方にデブがうろちょろしていますね。見えますかね、そこいますよね。このデブに見つかるとこいつ走り速いんでね、やばいです。はい、やつが左に戻ってからそこにあるギアを取りましょう。まあ多分ここ来られてる時点で1回はやられてると思いますんで、やり方は分かってらっしゃるとは思いますけども。はい、そうするとこれ取るともう1匹ゾンビがあっちから来ますんでね、この辺にまた隠れて倒しちゃいましょう。はいしょ、はい、楽です。さあ、またデブ待ちしましょう。デブがこっち来ますね。そこ来てますね。はい、
落とすかな、下ろさすかな。このデブ、このデブですよ。とりあえずめんどくさい。こいつだけ倒せないんで、多分あと1匹モールデッド出ると、あっ、やっぱ出た。危ねえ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 、後ろから来てましたね。そう、あと1匹モールデッドいたら後ろから来てました。こんな適当でもね、ガードでいっちゃいますね。ありがたい。割れてないね、割れてないね。オッケーオッケーオッケー。あ、いますね。はい、あ、捕まった、捕まっちゃった。ぶつかっちゃった。ちょっとやめてくれるかな。もしもし、やめてくれるかな。あったあった、早かった。はい、いいよ。はい、気づかぬままに来てますんでね、危ないです。まあいいですわ、行っちゃいましょう。豚が来ますんで、まずは爆弾、はい、この辺ポンとして、はい、弾けてる間にこいつは一体なんだ、これ取りましょう。わかりません。はい、新型のようです。十分注意してください。そしてもう一回爆弾と、はい、この隙に使いましょう。この白い新型は異常な再生力を持つようです。はい、間に合うかな。どうすればいい。間に合わなかったらグレネードもう一発使うか。まあ追いかけ合いっこはだっとやめた方がいいと思います。はい、あ、やばい、やばい、追いかけ追いかけ合いっこになっちゃいましたね。危ないです。はい、この瞬間に鍵を取って、ちょっとどんくさかったですけどもね。はい、ナイフに変えて、回収できるも回収してからいきましょう。回復アンプルありがて、で、はい、取っていきましょう。こちらちょっとやばいのありますんでね、踏まないように気をつけてください。はい、あ、引っかかれ、あいつ引っかかれねえな。やばいやばい、おそらくここまで来ると消えます。ここ入ると消えてくれます。はい、じゃあ行きましょう。ドジでしたね。あんなドジやってたっていけますんでね。はい、ご安心ください。まあ、ほんとね、あのイージーガード様々ですよ。イージーガードないと逆に僕ではいけません。はい、じゃあいきます。扱えなかった、扱えてなくて間違ってましたね。もう大丈夫だぞ。これが奴の狙いだ。俺は餌だ。あんたは罠にかかった。何？くそ。俺のマスクのフィルターを使え。早く。それじゃお前が。いや、いいんだ。どうせ助からない。そいつの言う通りだ。よく見とけよ。ルーカス、やめろ。ああ。高性能フィルターを取りました。ちなみに日本版では首は落ちません。あそこで首切られて首はくっついたまんまで、あの、絶命いたします。はい、それでは行きましょう。で、またここです。やつら出てきますんでね、ここで。あ、来てますね、来てますね、来てますね。この人ら入る。で、セーブしましょう。これもね、あ、ダメだ、今はそれどころじゃないまでだった。あ、また行ったね。まあいいですわ。はいはい、あ、分かってる。間に合うかな。間に合いましたね。はいはい、これでセーブしましょう。
はい、それではセーブしたんでいきましょう。向かう先はこちらでございます。はい、まあ、生まれてきたりしますけど、まあ入っちゃえばなんてことはないです。そしてこちらですね。あー、これしかないか。かわしていけるかな。ちょっと無茶もあんましたくはないんやけど、こっからね、グレネードなりこういう投げ物系はね、大事にしていった方がいいんですけど、ちょっとねきついんですよね。はい、でね、ここいきなりもこれ見てください、銃の機械がこう置いてます。しゃがんでいきましょう。撃たれちゃいます、普通に行くと。よし、じゃあ進んでいきましょう。でここに今の時点では不死身のモールデッドが出ます。はい、ここで一旦ジャストガードでかわしていきますか。よいしょ、オッケー、通してください。オッケー、はい、通してくれました。意外にほんと緩いんでね、じゃあこのイージーガードつけとくと、もう走っていっちゃいましょう。もうここ何もないんで一気に抜けます。取り抜けちゃいましょう。相手してる暇ないです。はい、突き抜けてください。さあ、ここをもう曲がれば、これももう出てくる前に入っちゃおう。ここに入ります。よし、入りましたね。はい、ようやく取れました、暗視デバイス。でこちらにラムロッドの弾があるんですけども、白いモールデッドも殺せるはずです。よし、銃ないんですけどね、銃がないんですけど、銃自体がないんですけどもね、はい、この辺の硝煙弾とかも結構大事です。それでは取ったら行きましょうか。はい、じゃあこちらの方で暗視デバイスがありますんで行けます。でこちら奥の箱だけアイテム入ってます。しっかり回収しておきましょう。グレネード針がて、はいはい。でここちょっと難所ですね。難所っていうほど難所、死ぬほどの難所ではないとは思うんですけど、ダメージ食らうことが多いです。はい、どこに硝煙弾、下か、硝煙弾下にしてるね。下ですね、オッケー、これだけ覚えとけ、なんとかな。下押すと、後からね、よいしょ、よいしょ、死んでくれ、オッケー、はい、押す、で、後ろ向く、下、使う、よいしょ、まだ来るのか、いかつ、これ回収して、入る、オッケー、なんとかなりましたね、食らわず来ました、ふぅ。なんとかなりましたね。このジャストガードがねあるとね、非常にねこういうかわし方ができます。またここにも1匹出ますんで、あ、来た、やべ、超危ねえ、ガードでかわしました、なんとか。危ねえ、ジャストガードありがてえ。さあ、この辺はもう使っていきますか。ちょっと余裕出てきましたんでね、 OK、 はい、でここしゃがみましょう。危ないです。で、ここも実は危ない。いけ、あ、俺まで食らった、危ない危ない。じゃあ行きましょう。で、ここアイテムあります、取っていきます。はい、行きましょう、さっさと行きましょう。アイテムでしっかり回収して進む。さあ、進みましょう。ここさえ入れば多分消失してくれますが、こっちから四つ足が出てきますんでね、急ぎましょう。ここももう無視して突き進みます。はい、あ、やめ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 、忘れてた。 OK です。息つむ暇もなしと。はい、あー、辛かった、やっちゃった。で、ここドラム缶の上にアンティークコインありますね、取っていきましょう。はい、で、ここ奥から1匹来たかな、デブが来るはずですね。はい、
うわ俺まで当たってるった。さっさと分かっちゃいるのに当たるというこのね情けなさ。はい、自分で自分が悲しいです。さあここでこいつを一回とりあえずやっといて、OK、で進んでですね、進む前にここはい、OK、ちょっとどいてもらおう。ここにアンティークコイン取っちゃってで出ましょう。はい、出口ですけどもまたここ罠ありますね。しゃがんでいきます。入り口にあった罠ですね。結構食らっちゃったな。よし、はい、これでようやく出れました。ふう、よし、それではセーブして今回はここまでとしましょう。次回この続きからやっていきたいと思いますんでね。で、ここでセーブするときに一旦あそこの赤のシャッター目指してください。赤のシャッター目指して開ける、とりあえず開けるんでしゃがむで入ると、間に合いますんで、でじゃあダッシュでセーブと。はい、お疲れ様でございました。